俺だけ違くない？上がるよギャラリーからさあ厳しいなんか黄色いシーンがいやいやこのままいったわ絶対取りたいね手が短かった。ごめん。バックしていこう。
インコインだったらどれがいい小林任した。入った。絶対一回で切られるやん。
前か広いね。前かあ、そっちだよ。さあつないだ